テント立てないかったもん。ポール折れた。ポールが折れた。テント出てねえけよだけ。まあ外はあったけえけかろうじて大丈夫だよ。お茶取れますよ。なんかさっきそうや話しな。これかけて俺ら全盛期じゃないか年代的に。でも本に一番分かってる。これ何よ。めちゃくちゃうまいな。何どっち麺じゃあで作ったんだよお前は。作ったんすよ。自家製だろ。どうダマなってる。それがほんまにうまくておかわりしたいこれはうめえ。それ見つけな。